車内の忘れ物なさいませんようお注意ください。到着の電車は9時1分発東京行きです。新潟行きは16両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。
線路に向かって左手先頭1号車です。自由席先頭の1号車から5号車です。自由席は左手側1号車から5号車です。階段付近に4号車、エスカレーター付近に7号車が止まります。黄色い線の内側に下がってお待ちください。 Blue line. Thank you. Thank you.